そういうのはもう分かってるけど、まして俺独立してるからさ、可愛がられてなんぼだから、そうだなぁ、なんかもう仕事だから、まあ、それこそダメだと思ってた。Thank you.
ご案内いたします。まもなく伊豆に到着いたします。ここ伊豆市の寂しろ海岸は昭和6年2人のアメリカ人飛行士がミス・ビードル号で飛び立ち、人類初の太平洋上陸横断に成功した記念すべき所です。また18歳で夫人としてデビューし、その後劇や写真、絵画などの芸術面や評論家、脚本家など様々な分野で活躍した寺山修司は、ここ三沢市で少年時代を過ごしました。説明そうだしな、言わなさそうだよね。